皆さんこんにちは、建築試験一問一答チャンネルです。今日はですね、 7×4、 7×3.5 メーターの外径の容赦階段を描いていきたいと思います。で、今画面上に見えているのがですね、製図ドリルの、問題文となりますが、まず、この柔軟寸法を押さえていきましょう。幅、蹴上げ、踏みづら、段数、皆さん整理はできていらっしゃいますでしょうか。では見てしまいましょう。で、それぞれ、利用者階段の場合は1400、蹴上げ160以下で、踏みづらが300以上で、段数っていうのは13段を、2倍して26段で、階高で割ると、蹴上げ以下となっているので OK となります。で、この寸法は円滑化誘導基準に準拠した数字なんですけれども、この寸法を押さえて書いておくと、バリアフリー的に、をクリアした階段が描けるということとなります。で、2つ目のこの数字を覚えておくメリットとしましては、例えばですね、こうちょっと扁平な形のこう、階段をプランニングの制約から書かなければいけない時とか、まあ、製図ドリルにいろんなパターンが載っていますけど、その中でですね、こう自分の中でこう階段を自由にこう伸び縮みできるというようなメリットがあるので、ぜひ覚えておいてください。まあ、製図ドリルやってる方はもうすでに何度も何度も繰り返し書かされていると思うので、大丈夫かなとは思っています。それではですね、実際に作図に行ってみましょう。これですかね、見えますかね。今7メーターのグリッドを描きます。はい。で、今 7×7 のグリッドができたので、ここに架線を引いていきますね。で、次に書くのは、見えてるかな、ちょっと引っ張りますか、今架線が張った状態です。扉の開口を書きます。で、壁の止まる位置を書いた上で、まず私は横から書いちゃいますね。この壁を書いちゃいます。前回ですね、手書きバージョン、かなりちょっとデフォルメして書いたやつなんですが、今回は製図版を使ってきちんと書きたいと思います。はい、はい。で、ここからがポイントなんですが、幅が 1.4、 1400必要ですよね。ってことは、ここの幅っていうのを大体 1.5 コマとなります。見えてますか。で、そしたら、手すりを書いちゃいますね。で、今回、マジックナンバーで確認したように13段となるので、まず真ん中に1本きますよね。奇数なので真ん中に1本きます。で、端に2つくるので、このような形でいきますね。で、ここまで割ったら、このスペースとこのスペースを5分割していくというような手順となります。で、最後にここを付け加えると。で、 OK ですね。はい。で、まあ中間階の想定なので、このように階段の回転方向を
て、シャシャシャ。で、最後に扉を書いちゃいます。よし。いかがですかね。ここまでの段取りは、皆さん、何度も何度も練習して、センスドリルでいろんなパターンをぜひ練習してみてください。4メーターはこれを見れば大丈夫ですよね。はい、今日は以上となります。